園児が入場します。卒園おめでとう。ありがとう。大園児からパンダ組にプレゼントがあります。パンダ組さん立ちましょう。先生たちにパンダ組からプレゼントがあります。卒園児による歌、大きくなーれを歌います。卒園児が退場します。今のはかっこよかった。ちょっとドキドキするけどな、こうやってしてる方がかっこ悪いから、座る時もお膝に手をピッと、それがかっこいい。 OK、 できそう？ちょっと緊張するけど頑張ろうね。はい、じゃあこれで終わろう。